こんにちは、東京ガールです。今年は私にとって初めてのヨーロッパで過ごすクリスマス、そして年末年始でした。特別な思いはありましたが、世界中でいつもとは違うクリスマス、年末年始になりましたね。現在ロックダウン中のオランダでできることはただ一つです。それは散歩。今回の動画は2020年を振り返り、2021年はどんな年にしたいのか考えながら散歩してきました。この時期のオランダの街はいつもに増して綺麗でした。12月31日に私が選んだ場所はマーストリヒトという街です。オランダ最古の都市の一つであり、1992年、欧州連合条約が署名された町です。くしくもこの日、私が行った2020年12月31日は、イギリスが EU を完全離脱した日でした。イギリスが EU を離脱した日に EU 連合条約がサインされた地にいたとは、なんともすごいタイミングで歴史的瞬間に触れられたような気になりました。それでは早速2020年を振り返ってみましょう。私にとって2020年は予定していたことが狂いに狂った年です。何もかもが思い通りにいかない、そんな年でした。2020年ほどやりたいことができなかった年はなかったのではないでしょうか。こんなに自由が利かなかったことはなかったと思います。日本でオランダ移住の準備をしている時も、来週に大使館に行こうなんて先延ばしにしていたら、2、3ヶ月遅れてしまったり、オランダに来てからも、今日は雨が降っているから明日にしよう、なんて先延ばしにしていたら、次の日から急にロックダウンになって、それができなくなったり、そんなことの連続でした。瞬間瞬間がこんなに大切なことだと気づかされました。先延ばしにして食べたいものが食べられなかったり、会いたい人に会えなかったり、行きたいところに行けなかったり、こんなことってあるんですね。今までがどんなに恵まれていた環境だったのかは、それが当たり前でなくなってから気づくものなんですね。プランはプラン通りにいかないと考えて、予想は外れるし、何が起きるかわからない。できることをできる日にやる、今この瞬間にやる、当たり前のことに感謝して、その日その瞬間を全力で楽しむ、この大切さに気づかされた年でした。人生の教訓のような年でした。2021年は今日できることは今日やる、勢いを持っていきたいと思いますと高々と今年の抱負を挙げたわけですが、実際結構これは難しいです。この動画も本当は 2,3 日前に挙げたかった動画です。ロックダウンを経験したにもかかわらず、まだ先延ばしにしている自分にがっかりです。皆さんは、この2020年から2021年の新年、どんなことを思いましたか？それでは、ここからは、オランダのクリスマス、年末年始の印象をお伝えします。もともと綺麗な建物や街並みが、イルミネーションで、さらにロマンチックになっています。歩いてるだけで、ため息ものです。寒くなければ永遠に歩いてられそうです。貸し切り状態でこんなに綺麗な街を歩けるのも今年だけのことかもしれないとありがたく目に焼き付けました。観光スポットやお店は全部クローズでした。もちろんクリスマスマーケットもでした。でも街を歩いたり自転車で回ったり、それだけでも
街の雰囲気を十分吸収できた気がします。いつもなら観光スポットのここに行って、あれを食べて、あれを買ってなんて忙しく回っていましたが、街そのものの雰囲気だけにこんなに感謝できるんだと感動しました。すでにあるものへの感謝、少し初心に戻れた気がします。とにもかくにも2020年はワイルドな年でしたね。2021年もどんな年になるのか楽しみです。今あるもの、今すでに持っているものに感謝して頑張っていきたいと思います。それではまた次の動画で。バイバイ。 Do it!